今日の晩ご飯は春雨と豚ひき肉、ピーマンと人参と卵とニンニク、キャベツと油揚げ、これで作りたいと思います。追加食材、玉ねぎの小さいのとえのき、半分だね、半分、一袋だけど、これも追加します。ワンパターンなんだけど、じゃーん、キャベツ塩ゆで、こっちは春雨をゆでてきます。油揚げをカリカリになるまでいってきます。春雨に醤油、もうちょいかな、混ぜ混ぜ、卵焼いて、塩、こしょう、えのき、ピーマン、雨の中入れて、あち、混ぜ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 、あたたたた、あたたた、ニンニクと、あ、いい、入らん、こしょ、お酒、みりん、醤油、牛肉、いりごま、混ぜ混ぜ、で、醤油とお砂糖で調整。卵。一個完成。キャベツは茹でて絞って、ワンパターン、白だし。混ぜます。で、あー、油揚げ完成。今日の晩ご飯はちょっとごま油を買ってくるのを忘れたんで、ごま油なしのなんちゃってチャプチェと、それからいつものキャベツと焼き油揚げの白だし和え、あとは昨日からの持ち越しのおかず2つ。ついでに、チャプチェオンザライス弁当。以上でした。